も食らい尽くす。かの者の傷を癒したまえ。力が湧いてくるようだ。かの者に力を。お見せしましょう。
これ以上は付き合っていられませんね。さらばです。よし、ラングリッサを取り戻したぞ。やりましたね、王子。これで少なくとも、新たな魔物の発生については、落ち着くはずです。ああ、そうだな。それより、あなたがレディ様ですね。君は帝国兵に追われていたようだが。私はベティ。あなたもよく知るダンスの妹です。私は、あなたにお願いしたいことがあってきましたの。ランスの願いとは一体。兄、ランスにご助力ください。兄の命は今、性的に追い詰められ、風船の灯火なのです。ランスが？それは、王子、いけませんぞ。ええ。帝国が混乱の折に我らが介入すれば、内政干渉と取られます。下手をすれば、混乱終結後に侵攻の口実を与えることにも。しかし、一時とはいえ、共に戦ったランスを見捨てることは。ただでとは申しません。兄を救ってくださるなら、代わりに、私の持つものすべてを、レディ様に捧げましょう。そこまでの覚悟か。だが、アルバートとホーキング公の言うことにも一理ある。ちょっといいですかい？要は王子の兵だってわからなきゃ問題ないんでしょ？なら、私的にそこのお嬢さんが雇った傭兵って体裁ならどうです？それならどう転んでも知らぬ存ぜぬで通せると思うんですがね。いい案だ。それなら助けに入ることができる。仕方ありません。そういうことでしたら、帝国に顔が追われている我々は、同行しない方がいいでしょうな。ですな。イルザック王の治世より、領主として顔が知られてしまっています。王子、私もホーキング公と行動を共にします。ホーキング公に仕えている身ですので。すまないみんな。だが、私はランスを見捨てることができない。救いに向かう。感謝いたしますわ、レディ様。私が奮起すれば、皆はついてこ
強くなりすぎちまったか？新しい力つか私だってやるときはやるんだから。